皆さん、こんにちは。環境設計コースの大井です。今から環境設計コースの説明を始めます。環境設計とは、環境の価値を自然と文化の持続性、多様性から学び、未来の地域と生活環境を創造していく営みです。環境設計コースでは、人間周囲の環境、すなわち建築、都市、地域、ランドスケープを主な対象として、高度な調査研究と創造的なデザインの実践を行います。空間的、時間的な広がりや社会の多様性を念頭に、顕在化する諸問題に真摯に向き合うとともに、人間と環境の関係の在り方を根源的に考察し、より豊かな環境デザインの実現に寄与する教育が提供されます。例えば、国内外をフィールドとした実践的な教育を受けることで、多様な環境の価値評価能力を持ち、環境設計の国際ネットワークを支えることができます。また、環境の価値を評価し、将来へ継承するために、サステナブルな建築、景観、社会システムをデザインする専門性を習得することで、環境の維持向上に貢献することができます。あるいは、人間と環境の関係を踏まえたサステナブルデザインを可能とするための安全性、健康性、機能性、快適性を実現するプロセスについて習得することで、空間的な調和と時間的なシェアを持って技術面から環境設計を支えることができます。環境設計コースで学ぶ学生は、カリキュラムを通して芸術工学の基本、基礎を十分に理解しながら、到達目標を達成して、実社会において指導的立場を果たし得る能力を習得することで、修士芸術工学の学位を授与されます。また、環境設計コースでは、標準的なカリキュラムに加えて、グローバルアーキテクトプログラムを提供しています。グローバルアーキテクトプログラムは、環境設計学科または同等の学士課程の卒業と合わせて、JABI の建築系学士修士課程プログラム、すなわちユネスコ UIA 準拠の国際的な建築家教育プログラムとして認定されているものです。このプログラムは、建築・環境設計に関する工学的知識及び文化芸術に関する知識を備えた総合的設計能力を有する人材を育成するものです。それでは、来年度環境設計コースを担当される予定の先生方についてご紹介しましょう。スライドに示している先生に主指導教員として指導をお願いしたい場合は、環境設計コースに進学する必要があります。指導を希望する先生に早めに連絡を取って相談してください。先生方の詳しい研究内容は、九州大学の研究者情報ページや各研究室のウェブサイトを参照してください。修士課程においては、指導教員となる先生の研究室における修士研究が中心となりますが、コースにはこれを支えるための多様な授業科目が用意されています。環境設計コースで提供されるコア科目の例を示します。環境設計コースのカリキュラムでは、文化・社会デザイン系科目に配置される科目、設計・制作系の科目を通して多様な環境の諸問題に関して学び、デザイン科学系やデザイン工学系の科目などで環境設計に必要な知識と理解のための能力を習得します。さらに、各種の演習科目や展開科目、コース間共通の科目であるスタジオプロジェクトや芸術工学演習などを通して、総合的な環境設計に関する能力や技能を実践的に習得することになります。グローバルアーキテクトプログラムでは、展開科目としてコース独自に提供されているグローバルアーキテクトプロジェクト、
ストラテジックアーキテクトプロジェクトなどの科目を履修することになります。一級建築士資格の取得に関連しては、実務の経験1年もしくは2年に該当する要件を満たすことができる科目が提供されています。さて、修了後の進路、就職先についてお話しします。コースが新しくなるので、まだ修了生はいないわけですが、ウェブサイトで前身となる環境遺産デザインコースとデザインストラテジー専攻を見てもらえば大体わかると思います。環境遺産デザインコースの修了後の進路は、研究職のほか、建築・造園関連のデザイナーや行政職、まちづくり・村おこし、遺産保護・修復、建築・造園エンジニアなどとなっています。デザインストラテジー専攻の方は、家電・家具・玩具などのメーカー、空間・建築・都市計画関連、情報・メディア関連などとなっています。最後に、環境設計コースの前身となる環境遺産デザインコースおよびデザインストラテジー専攻の卒業生の声をご紹介しましょう。まず、白石玲さん。環境設計学科からデザインストラテジー専攻の田上研究室に進み、博士後期課程まで修了しています。私のように大学にいる立場からは、今後、ますます高度化、複雑化していく社会状況も考えると、ぜひ芸術工学専攻の博士後期課程に進学してくださいということになります。今のところ、環境設計分野で博士後期課程に進学する人は少ないのが現状なので、修了後のチャンスは大きいと思います。特に研究職や高度な専門性を求められる職種においては、世界的に見ても博士学位の必要性は増しています。白石さんは、芸校ではぐるぐるした終わりのない思考を友人たちと繰り返し、ああでもない、こうでもないといろいろなものを作りました。毎日が想像であふれていて、自由で美しい大橋キャンパスで大学生活を送れたことはとても幸せでした。とコメントしてくれています。現在は山口大学で研究を続けながら学生と楽しんでいることでしょう。次に、久保田純平くんです。環境設計学科から環境遺産デザインコースに進んでいます。朝広研究室ですね。研究室に入ってからは、調査研究活動がとても楽しく、積極的にいろいろな場所に顔を出して経験を積んだようです。参加型の里山管理活動の運営にも携わり、研究成果とボランティア活動をつなげる取り組みなど、在学中に得た知識や経験は仕事でも大いに生かされているとのこと。ここまでの2人は九州大学の環境設計学科の卒業生ですが、他大学、例えば福岡大学、北九州市立大学、東京電機大学、奈良女子大学など、さまざまな大学から進学してきた修了生の先輩方も多数います。最後に、留学生代表としてパク・ホンジュさん。韓国の出身で、大学を出て会社にお勤めでしたが、どうしても照明デザインをやりたいという夢が捨てられないと私のところに連絡してきてくれました。研究生を経て環境遺産デザインコースに入学。芸校全般に自由な文化があり、外国人としてどのような偏見も差別もなく受け入れられたのが幸いでした。芸校は大きい規模ではないため、先生と他の専門の学生との交流も活発にできることが魅力とコメントしてくれました。修了後は松下美希さんの照明設計事務所で照明デザイナーに。個人事務所の場合、最初はアルバイトのような形から始まるわけですが、修士課程で得た知識と実力で事務所に定着し、今やプロジェクトを任せられるようになっているようです。最新情報については、九州大学芸術工学部のウェブサイトを参照してください。大学院の環境設計コースの前身にあたるのは、環境遺産デザインコースとデザインストラテジー専攻の建築系の部分となります。
また関連する学部コースは芸術工学科環境設計コースとなります。皆さんもぜひ先輩方の後を継いで大学院に進学し、新しい環境設計コースを一緒に作り上げていきましょう。これで説明を終わります。